午前10時です。現場の畑のシートを動かしながら警察が鑑識活動を進めています。昨日午前8時半ごろ、東広島市秋津町の畑で生まれて間もない赤ちゃんの遺体が放置されているのが見つかりました。遺体は目立った外傷はなく、腐敗が進んでいました。警察によりますと、遺体を見つけた近所の住人は畑に除草剤をまこうとしたところ、赤ちゃんを見つけたということですが、前回除草した去年の年末頃は異変はなかったということです。警察が遺体を司法解剖したところ、赤ちゃんの性別は男と判明。へその緒はついておらず、死後1ヶ月から4ヶ月が経過しているということです。死因は不詳で、生まれた時生きていたかどうかは分からなかったということですが、警察は現場の状況などから死産ではなく、生きて生まれた後に遺棄された可能性があると見ているということです。警察は周辺で聞き込みをするなどして赤ちゃんの身元の特定や、いつ遺棄されたかなど事件のいきさつを捜査しています。